皆さんこんにちは、報徳学院学習ブログのトシです。今日は英語が超苦手な人の高校受験音読英語の第1回目 I'm a student というタイトルでお送りします。皆さん今ここの英語を見て、こんな簡単なところから始めるの思いましたよね。そうです、この簡単な部分から始めます。これなぜかというと、このシリーズどんな風に勉強していくのか慣れてもらうために簡単な部分から始めます。誰でも分かるところから始めるわけですよね。最初はここにある英語を私が2回読むので皆さんは聞いてください。ではいきます。 I'm 伊藤浩司。 I'm a student. I walk to school. 2回目です。 I'm 伊藤浩司。 I'm a student. I walk to school. で、次はどうするかというと、この英文私と一緒に皆さん3回読んでください。3回ですね。じゃあ一緒にやってみましょうね。じゃあ1回目です。いきます。 I'm 伊藤浩司。 I'm a student. I walk to school. 2回目です。 I'm 伊藤浩司。 I'm a student. I walk to school. 3回目です。 I'm 伊藤浩司。 I'm a student. I walk to school. できましたか？この I'm というのはI am、 これを短くした形でしたね。で、次はですね、皆さんがこの伊藤浩司さんになったつもりでこの3つの質問に答えてもらいます。最初の質問は May I ask your name? May I ask your name? あなたの名前を聞いてもいいですか、ね、名前を教えてくださいというこういう質問ですね。 What's your name? という言い方もあるんですけれど、ここでは May I ask your name? を使いますね。私が May I ask your name? って言ったら皆さんは I'm 伊藤浩司、ね、こう答えればいいわけですね。2番目の質問は Are you a student? Are you a student? あなた学生ですか？あなた生徒ですか？2番目は I'm a student とあるので、テストだったら Yes I am、 ここで終わっていいんですけれど、ここでは英語に慣れる練習なので Yes I am、 その後に I'm a studentこれを付け加えてください。3番目の質問は Do you walk to school? Do you walk to school? あなた歩いて学校に行きますか？ってテストだったら Yes, I do。 ここで終わっちゃっていいんですよね。でもここでは慣れるためにやはり Yes, I do の後ろに I walk to school、 これを付け加えてください。お願いします。ではこの私が質問するので皆さんは答えの部分を一緒に言ってください。2回通しているのでお願いします。では1つ目 May I ask your name? 答えは I'm 伊藤浩司。2番目 Are you a student? 答えは Yes I am, I'm a student。 3番目は Do you walk to school? Yes I do, I walk to school。 2回目です。いきますね。 May I ask your name? 皆さんは I'm 伊藤浩司。2番目です。Are you a student? 皆さんは Yes, I am. I'm a student. 3つ目です。Do you walk to school? 皆さんは Yes, I do. I walk to school. こう答えればいいわけですね。で、その次にあるのは、この文章の中でちょっと覚えておくといいよとか、文法の説明とか、そういうことをやります。ここではこの walk を取り上げてやってみたいと思います。この walk、WALK の A につられてこの WALK という発音を WALK、ね、こう発音する人がいるんです。でも英語ってある程度ね、文字によって音が決まるんですよ、ね、どんな風に決まってるか、この WALK を例にとってやると、この真ん中に入った AN の部分ですね、 WALK って発音しちゃいそうになる部分ですね。これはもともとが ALL と同じ音が聞きます。これは ALL って言いますね。 ALRIGHT の ALL ですね。 ALLこれがオール発音が分かっていると B をつけたら DALL でボール、ね、B をつけたらボール、こう読めるんですね。 C をつけたら C ってクッって音なんですけど、 C にオールをつけたらコール、コール、電話をするとか呼ぶという意味になりますよね。じゃあ T にオールをつけたらTall, tall、ね、
背が高いという意味ですよね。こんな風に文字ってある程度の音を持っている、このことに気づくと、文字をスペルを覚えるときね、文字のスペルを覚えるとき、バラバラに覚えなくていいんですよ。ね、オールだったら B つけたらボール、C つけたらこう、T つけたらトール、こう読めるということ、頭に入れておくとね、いろんなとこ便利です。で、ウォークなんですけど、ウォークに入っているのは前の AL の部分ですよね。実はこう言ってカタカナで書くのは本当はいけないんですけど、ちょっと説明のために書かせてください。この O の部分が AL だと知っていたら、この部分 O って発音だって分かりますよね。ですからこれは必ず Walk、 こんな風に読めるわけですね。 Walk。 じゃあもし W の部分を T に変えたら Talk、 話す、ね、こう読めるわけですよね。話すという意味の Talk。 だから文字がどんな音を持っているか知っていたら、わざわざ単語バラバラにね、スペルを覚えるのが減ると、結構便利で使える知識なので、そういうことをね、意識して単語スペルを覚えていくと、意外と読める単語、書ける単語が増えていくので、ぜひ利用してください、ね、実はこのシリーズこういう感じで勉強を進めていきます。まだ2回目3回目も簡単な練習、これを繰り返していきます。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。